夢がないの私だけ？どうしたらいいんだろう。先生、夢ってどこにあるんですか？私の夢はどんな仕事でもいい、とにかく絶対社長になりたい。たくさんの部下を従えて、どんと自社ビル建てるの。誰とも比べられない世界一の社長になって、タイムの表紙を飾る。これ決定。アンズカーネリア、パプリカゼミ。私の夢は小さな頃から天文学者になりたかったの。広い広い宇宙を眺めて、見たことのない星に出会いたいな。なれるかな、なりたいな。不安だわ。だって女の子だもん。計画性を持って一歩一歩前に進めばいいの。今までと一緒よ。空秋のアカプレコゼミ。その1、みんなを感動させる芸人になる。三日月メモその2、みんなを感動させる漫画家になる。三日月メモその3、みんなを感動させる板前になる。三日月メモその4、三日月カスタード、ターメリックゼミ。私の夢は歌手、歌うのが大好きなんです。ローズコーラル、パプリカゼミ。私の夢は経理のエキスパート、数字って美しい。コバルト